毎日から設計教室ですね。実務に使える豆知識304回目。平軸受けとオイルシールの組み合わせはまずいっていうことですね。平軸受けは摩耗すると。摩耗すると軸心の移動が静的にも動的にも起こると。オイルシールなどは軸心の移動する箇所に使用不向きであると。オイルシールを使用しなければいけない場合には、転がり軸受けとの組み合わせとすると。平軸受けを使用する場合は、軸心が移動しても支障のないシール方法が望ましいということですね。オイルシールっていうのは、こういうバネにね、押し付けて、がっちり締め込んで、シールするものなんですけども、この滑り軸が削れていくので、やっぱり軸心がずれちゃうんですよね。だからがっちり押さえ込んでるものには不向きであると。逆にがっちり押さえ、ラビリンスシールとかそういうものであれば、いいって言ったらいいんですけどね。でもオイルシールを使う場合は基本的には、これが軸心ずれが起こらない転がり軸受けを使うのがベストであるということですね。